こんばんは、6月4日午後7時になりました、397回ですね、今日の松城なんですけども最高予想気温が29度、ね、30度ぐらいになりましたからね。暑かったですよ。もう半袖でも、ね、汗びっしょり、それでね今帰りましてね、先週ね夕刊忘れてきちゃったんでね、今日持ってきたんだけど今ね慌てて持ってきた。何書いたか分かんないですよね。一面は出生答弁受け廃棄、よくわかんないな、佐川氏なんかよくわかんないな。社会面、うなぎかば焼き廃棄、よくわかんないですね、すいません。千葉女児殺害無罪主張だって、これあれ去年だかのじゃないですか。よくわかんないですけど、あのそれに書いてあります。すいません、今日今合わせてみたんで内容的にわかりません。タイトルしか読みませんでした。すいません。ということでね、今日は見てください。この素晴らしい女性3人ね、なんかこれユニフォームみたいですよ。ご紹介する前に言っちゃいけないね。今日はね、松代の保健保存委員会の会長さん、田中さん、それから副会長の倉石さん、から会計の田島さん、ね、よろしくお願いします。ということでね、ご紹介する前になんか、ね、そのユニフォームのこと言っちゃったんけど、それユニフォームはそれあの保健保存委員会のユニフォームですか。違う、違います。あ、違うの、はい。今なんかそちらの方でキャンディーズなんて言ったけども、ちょっとずうずしいねはいね、キャンディーズってキャンディーズってさ、若い20代だから10代じゃないですか。まだ10代ですか。違いますね。もうちょっと言ってます。そうですね、50年ぐらい前10代だもんね。あ、そうですね。あ、それ、まあ、ちょっと振ってください。言ってください。はい、はい、わかりました。で、そんな、ね、くだらないとこまで行っちゃうね、時間なくなっちゃうんで、早速なんですけども、その保健保存委員会というふうに今あのご紹介したんですけども、その保健保存委員会ってのはいつ頃これ設立されたんですか。はい、戦後の、うん、戦後、はい、結核、赤痢などの伝染病や乳幼児の死亡が多い、うん、戦争中の劣悪な衛生環境を経て、はい、保健保存委員会は、うん、昭和20年に、長野県の今の須坂市で始まりました。で、一人あの奮闘している若い保健師さんを助けるために、うん、主婦たちが自分たちで自主的に活動したのがきっかけと言われてます。で、自分たちの健康を守るためには自分たちがまず学習することが大事だということに気づき、自主的な学習の場として保健活動を始めたそうです。あ、歴史は古いんですね。はい、で、昭和46年に、はい、うん、地域住民の健康増進に寄与した長野県国保、うん、地域医療推進委員会が創設されました、うんうん、そして、県下の市町村を巻き込んで長野県中に保健保存委員会の組織が配置されました。あ、なるほど。それでその皆さんは昭和20年からやってるんですか違いますね。いや、まだ生まれてないです。あ、そうですよね、はい、今年4月着任で、まだ2ヶ月しか経っておりません。すごい、なんか慣れたような感じですね、そのユニフォーム作ってね、素晴らしい。それは誰が買ってきたんですか。ユニフォームじゃないんでしょ。違います、3人でね、うん、ちょっとテレビ出演用に用意しました。何、今日のために買ってたの。はい、そうです。あらら、申し訳ないですね。あの、あとはつけはあの社協に行きましょう。よろしくお願いします。はい、はい、ということで、町の地区 その保健保存員さんというのはどの何人ぐらいいらっしゃるんですか。全部で74人で、うん、そのうち8名が理事。あ、理事さん8人、はい、その中の3人が今日三役で来てます。あ、その先ほどもね、保健保存委員会ってお話したんだけども、なんかスローガンがあるみたいじゃないですか。ここにあるんですか、スローガンは。どれですか、これ。あ、スローガンはないんですか。ないんです。あ、ないんですか。はい、はい、ない。はい、次やるの、はい、これで、これ、あ、こっちね、していただいて、はい、これをやってね、はい、はい、
保健補導委員会のスローガンというのは何ですか。長野県のスローガンというのが、うん、自分たちの健康は自分たちで作り守りましょう。はあはあ、で、マチロンのもあるんですか。はい、私の体、しよ、しろう、受けよう、検診を。あ、はい、あ、それがマチロンのスローガンで、はい、あ、そうなんですか。その何かスローガンについていろいろ、そこに野菜、美味しそうな野菜あるんだけども野菜の説明もあるんですか。はい、先ベジ、先ベジです。はい、それがこれですか。それがこれです。はい、まず、食事の始めは野菜から食べましょう。あ、違う。はい、食事の、はい、なんで握り拳作ってください。はい、握り拳、うん、5個、うん、6個が1日分の、うん、あなたの食べる量です。何、倉井さんの握り拳食べちゃうの。そう、違います。こちらに、そっちの野菜の方がいいな。お野菜を用意しました。はい、あ、野菜ね。はい、それが何、倉井さんの握り拳5、6個と同じ量なの。そうですね、1日分の量、だいたいこのくらいです。あ、ちょっと見た目多そうですけど、うん、煮たり炒めたりしちゃうと少なくなっちゃうので、うん、多分食べれる量だと思います。あ、なるほどね。大切なことなんですよね。で、この今の説明とかあるんですか、他にも。他にも、30回、一口30回よく噛んで味わいましょう。うん、で、30分後に、食後30分後に運動しましょう。ああ、なるほど。ああ、これなんかオリンピックの表彰台みたいだね。これ皆さん考えたんですか、この表彰台。これは去年の。あ、去年のね。一昨年、もっと前。あ、そうなんです。もっと前だそうです。あ、ところで、この、先日ね、その社協の北村さんにお伺いしたんだけど、皆さんすごく気合い入ってるってそうじゃないですか。気合今年 の、 あの役員の皆さん、気合は入ってないですか。気合入ってない。何入ってんの。けど、自然体で。あ、自然体で。明るく、あ、そう、はい、記憶正しく。記憶正しく。なんか、はい、わかりました。はい、記憶正しく。はい、わかりました。それで、記憶正しく何してるんですか。何してるんですか。はい、三役会を楽しくやってますね。あ、記憶正しく三役会に。年間理事会7回なんですが、うん、もう三役会は3回やりましたね。うん、3、4回やりましたね。何、お笑いやってるわけじゃないんですか。違います。ちゃんと会議してるんでしょ。会議してるんです、うん、はい。で、なんか面白いことしてるみたいじゃないですか。血圧下がってんの。今年から理事会の前に、うん、来たら血圧を測ろうと。ああ、はい、血圧って理事会で測るんですか。どうして、どうして、せっかく、保健補導員になったのか、まずは自分の体を知ろうということで。ああ、うん、仕事で、はい、分かりました。だとなんか皆さんなんか漫才じゃないけど、お笑いみたいなことなんか理事会で三役会議で話してるらしいじゃないですか。何やってるんですか。まずは楽しく、うん、せっかくやるんだから、うん、みんなで楽しく、うん、笑いで健康にしようと。うんうん、で、何、面白いこと言うの。男女を三角、何だっけ、三角しましょうっていうのを、なんか面白いこと言ってるらしいじゃないですか。ちょっと聞いたところによると。男女の三角関係の話じゃないですよ。それね、あ、三角関係じゃなくて、三角しましょうと。三角しましょう。そういう面白いこと言ってんだね。あ、分かりました。あとはいろいろお手玉はまだやってないです。これからこの次の会議から、会議の前に、うん、体と脳を温めてから会議した方がいい意見が出るんじゃないかということで、うんうん、まずはつらつ健康体操にも出てもいいようにお手玉をやろうと思ってます。うん、なるほど。大体その気合が入ってるっていうかね、その決めるときも面白かったみたいですね。
役員さん決めるときに、うん、あのやっぱりほら誰がやりますかって言ったときにシーンとなったんですけど、うん、やっぱりあのなんかくじ引きの雰囲気かなと思ったので、うん、なんかくじ引きで決められた会長についていくのが嫌だなと思ったから、うん、あ私副やりますから立候補生、はい、田中さん変えちゃってくださいって、うん、そのように立候補しました。それでお隣にいた田島さんにもお願いして、うん、でこの3人が決まりました。あなるほど、席が近かったんですね。あ席遠かったらならなかったんだよね。ならなかったかもしれないですね。それであの何三役会議でいつも漫才やってるんだってあそうじゃないか違いますね。でも楽しいです。あ、ね、ちゃんと鍵やってるんですよね。はい、やっててます。はい、わかりました。それでその具体的にはどんな活動をしてるんですか。具体的には漫才の他に、うん、真面目なあの健康講座とか運動講習会とか、うん、研究会に出たり、うん、あと健康審査とか検診の受診の監視をしたり、あと保健補導員頼りも年2回発表してます。あ、それ持ってきてるんですか。はい、それ今年のやつ。去年ですよね。あ、去年の。あ、まだ今年は出してない、発行してないんですね。はい、はい、これが去年の保健補導員頼りね。はい、あどんな内容なんですか。これは回覧、あ、回覧で回ってます。ですね。ああ、はい、なるほど。同じもんじゃないんですか。違いますね。最初と最後かな。うん、こっちが健康診断のことが裏に書いてあるので。うん。わかりました。心の健康の講演会の報告とか、うん、いろんな行事やった後の写真と報告ですね。うん、なるほど。はい。はい、わかりました。あと皆さんね、保健補導員っていうようなことで、あの松代保健センターの皆さんともねつながりがあるみたいで、はい、保健センターのなんか保健師さんになんかいろいろお聞きして、はい、今日なんかねお話しいただけるそうなんで、はい、どんなお話なんですか。松代テレビさんの出演にあたり、うん、保健センターの保健師さんに、ね、あのなんか皆さんにお伝えすることありませんかってお電話したんです。うん、あ、わざわざありがとうございます。そしたら、はい、特にあの松代地区は長野市の他の地区と比べて、糖尿病の方が多いらしいんです。うん、それであのどちらかというとメタボ体型の人よりも細身の方で糖尿病っていう方が多いのが松代地区の特徴らしいです。あ、なるほどね。はい、それであの糖尿病の検査はあの特定健診の血液検査で分かります。なのであの特定健診を受けに行っていただいて、うん、その検査結果も保健師さんがあの説明してくれたり、あの高い人は向こうから電話が来るらしいです。おう、それであの これだけ言ってくださいっていうのが、うん、これから暑くなると飲み物を多く飲むようになるんですけど、糖分の入った飲み物の取りすぎには十分注意してくださいということです。あ、糖分ね、やっぱりそれ飲むときにもいろいろ気をつけて飲むんですね。そうですね、うん、あんまり1日糖分の入った何本も飲むと砂糖をいっぱい食べてるようなのになっちゃうんで、うん、なるほど。それはミキサーにかけて飲めばいいんだな。そうですね、美味しそうなの、はい、そうですか。はい、あとは皆様あの年間のその予定健康審査かなんかの予定かなんかもあるんですか。はい、それはざっと簡単にどうなんですか。はい、ちょっと簡単に時間もないんでちょっと簡単にちょっと説明してもらっていいですか。はい、予定ね、その下の方ですね、下の方ですね、ここら辺ですね。はい、ちょっと見づらいですけどね、あの6月1日から健康審査始まってます。いわゆる市民検診というやつですね。はいはい、で今年は9月の29日までとなっております。うん、はあはあ、
で皆さんあの早めの受診をお勧めします。そうだね。それから、あとこちらにいろんながん検診とかもあります。はい、それから、そのちょうど50歳とか60歳とかになった時に、うん、あの歯の検診も、ね、あ、うん、来てると思うんで、そしたら早めに予約して、ね、あ、受けていただければと思います。わかりました。はい。ね、進行下手でもう時間もなくなってしまったんですけども、倉石さんとどうですか、一言ずつ何かありますか。あの先ほども言いましたけど、松代は幸いお野菜がたくさん取れるところで、はい、身近にたくさんお野菜が手に入ると思うんですけど、皆さん1日 350g 目指してたくさん食べていただきたいと思います。はいはい、それから、はい、田島さんは。そうですね、はい、ぜひ健康寿命を伸ばして行きたいと思います。あれ長野県って1位だっけ。健康寿命は1位ではないですね。あ、平均寿命が女性は1位ですけれども、うん、女性男性は1位から2位に落ちてしまったので。あ、に今2位なの。はい、男性は。あ、じゃあ1位に奪回しなきゃいけないね。そうですね。みんな皆さん頑張っていきましょう、ね、健康でね、はい、うん、あ、そうそうそう、健康でね、寝たきりできても少年もね、はい、ということでね、もう時間も過ぎてしまったんですけども、もういいですか、なんかあのお話ないですね。はい、わかりました。それではどうも今日はありがとうございました。ありがとうございました。阿弥陀さん、はい、もらいました。何もらったの。私キュウリもらった。キュウリ、うん、これ何。それはね、なんとかレタス。なんだっけ、サニーレタス。そうだ、当たり。よかった、うん、これ食べると、ね、健康、うん、そう、これも健康だよ。血圧あれになるって食べてみ。いや、これ食べたからって血圧大丈夫かよ。上がったりして、うん、おうん、おう、うん、うん、じゃ続いて、うん、あ、上がるかね、うん、うん、早く飾らないと、うん、時間ないから早く飾らなきゃ、うん、あ、何個か、うん、はい、はい、じゃあね、はい、私も3時間数えたから、はい、八代線廃止からね、6年という形で、はい、6月1日からね、うん、7月31日まで、はい、旧の長野電鉄松代駅、うん、今でね、展示してるんです、はい、パネル展をやってますんでね、ぜひご覧いただきたいなというふうに思います、はい、これ、ね、また、講座もまたやるのでね、うんうん、これも来週多分やると思いますので、まあ、これ実際見ていただければ嬉しいなというふうに思いますので、よろしくお願いします。はい、それでは予告を、はい、予告はね、はい、ちょっと来週は私やらせてもらう、ね、あ、お願いします。はい、こんなね、地域力向上支援事業についてすごいでしょ。地域力向上だって、うん、力持ちなんだね。何をやるんかねって、それをね、聞こうかな。お相撲さん連れてくるんかな。あ、無理だね、違うかな、無理だね、うん、あのね、市長補佐がやるんだから無理だって。力ないよね。お相撲じゃダメ、ね、うん、やっぱりね、これお金の話。あ、うん、そう、うん、50万あるんです。その中でみんながね、あの多分ね、回覧板っていうかね、あれで行ってると思いますんで。あ、そう、うん、あ、まあ、まあ、5人ぐらい、まあ、これこちらの皆さんもね、参加できるの。あ、うん、ぜひ皆さん一緒に、ね、うん、で参加してもらって、はい、募集をかけて行って、でそこでもって審査していただいて、うんうん、で OK ってなるとお金いただいて、うん、実際にやって、うん、会計やなんか全部こう出して、
ネットでもね出すって、ホームページも出すって言ってましたからね。あ、去年のやつは全部出てるって。三田さん、そんなに喋っちゃったら来週喋ることなくなっちゃうじゃん。全然大丈夫、うん、もう奥深いので。あ、もっと奥深いの、うん、奥深いの。いや、三田さん今喋ってさ、来週喋ることねえなんて思って俺心配しちゃってさ。全然大丈夫、上っ面だけしか喋ってない。奥深いです、はい、そういうことでね、はい、来週は、はい、藤原さんに来ていただいてね、はい、お話伺いたいと思います、はいはい、それでは来週のしゃべくりましょう、どうぞお楽しみに、はい、お願いします。